アクセスポイントは目の前にある。接続して入り込んだら向こう側で私を探せ。さあ行こう、君と私で。まるで麻酔にかけられた患者のように、黄昏が広がる空の下を。さあ行こう、人もまばらな通りを抜けて。騒がしい安宿、カキの殻が散らばった食堂での一夜は、ささやく声を簡単にかき消してしまう。通りはどこまでも続いている。まるであの問いにつなげようと延々続く退屈な議論のように。何のつもりと聞かないで、とにかく行けばわかるさ。やったぞ。これで死なずに済む。まあよくここまで来れたもんだな、ジョニー。お前は俺にとって疫病神でしかなかった。だが一つだけ感謝してる。お前は壁をぶち壊すことを教えてくれた。もう誰も何も俺を止めることはできない。そうかい。じゃあ俺たちのこと決心したのか。まずはオルトと話したい。どこにいるんだ。まだ気づいちゃいないようだな。は？何のことだ。俺たちはすでに分離されてる。神輿に接続した時点でオルトがソウルキラーを起動したのさ。お前の彼女は仕事が早いな。彼女ではない。残念だな。ジョニーにはあんたみたいな人がお似合いなの。アラサカ監獄の同じコンストラクト仲間だったのに厳しいお言葉だな。え、待て、俺がコンストラクト仲間？ああ、俺と同じだ。まだ冗談が言えるか。二人はまだ神輿を破壊する気なのか。もちろん、当たり前だろう。閉じ込められてる他の魂はどうなる？解放して私が連れて行く。何が解放だ。奴らのコードを丸呑みして自分の一部にするんだろう。それでも神輿と一緒に消えるよりはマシだ。じゃあこれで終わったんだな。約束通りにしてくれた。一つだけ想定していなかったことがある。
オルト、何のことだ。肉体そのものを計算に入れていなかった。レリックによる DNA の再構成がすでに進行しすぎている。さらに服用している薬剤だけでなく、肉体の免疫システムが自らのニューロンを攻撃し、説明はいいから結論を言え。コンストラクトをお前の体に移植すればお前はすぐに死に至る。これを防ぐことはできない。確かなのか。もう一度調べてくれ。余命は6ヶ月程度、あるいはもう少しあるか。嘘だ、ありえない。まだ何か手があるはずだ。お前は肉体に適合できない。俺の体なんだぞ。ジップが肉体を変質させた。今はジョニーが体の主だ。オルトはもういい。ビーと少し話をさせてくれ。信じられない。今までの努力は何もかも無駄だったのか。もうたくさんだ。何もかも、特にお前には。だったらちょうどいい。最初の計画通り俺はオルトと行く。行き先は知らんが、体はお前のもんだ。彼女はお前をどこへ連れて行く気だ。ブラックウォールの遥か先であいつの一部になる。意味はよくわかんねえんだ。ブラックウォールの向こう側はどんなところなんだ。誰にも邪魔されない場所さ。俺自身が行かれたりしない保証はどこにもない。コンストラクトとしてこのまま行ったらどうだ。他の方法が見つかるまで。それはつまり荒坂と取引してってことかな。そんなのごめんだ。データの世界で実体のない影になるなんて、そんなの死んだ方がマシだ。肉体の束縛や現実世界の根源的な不安から解放されるのだ。全てのものの見方が変わる。違う。元の体で生きるのに残された6ヶ月。本当に他の方法はないのか。話した通りだ。お前が渡してくれば、ジョニーは肉体を保持して生き続けられる。そうじゃなくて、みんな幸せになれる。ハッピーエンドはないのかよ。この街で俺たちみたいのに。そりゃ夢を見すぎだぜ。少なくとも選択する権利は手にできた。意志と努力の賜物だ。これはサイバー空間の深淵へと続く橋だ。ここを渡れば肉体とのつながりは永久に断たれる。あるいは肉体に戻りたければあの泉に入れ。オルト、俺はどうしたらいい？教えてくれ。私と共に来るべきだ。具体的に俺はどうなるんだ？あんたみたいになっちまうのか。私はネットランナーであるがゆえ、生き抜く術を理解していた。お前のケースはわからない。ブラックウォールの先は決して安全な場所ではない。だが死にゆく体にとらわれ枯れていくより、自由な魂として消滅する方がマシだ。よせ、B。そうならないために今までやってきたんだろ。お前がお前じゃなくなるんだぞ。お前が言っても同じだろう。コンストラクト経験は俺の方が長い。お前よりうまくやれるさ。前に言ったよな。体を譲るって。悪い。やっぱできない。
おはよう。おはよう。シャワーを浴びてくる。うん、私も。じゃあ、何かあったらキッチンにいるからね。大丈夫？具合が悪いの？ちょっと疲れてるだけだ。この一週間ずっとそんな感じだけど、何か隠してるんじゃない？みこしで私に話してない何かがあったんじゃないの？そんなことないって。でも私や周りの何もかもが目に入ってないじゃない。なら例の仕事のこと。心配するな。すぐに良くなるから。良くなるって？ B、 私もバカじゃないの。あなたが壁を作って私を遠ざけてるのは分かってる。最近のあなたは明らかにおかしい。心ここにあらずだもの。外に出てるね。クリスタルパレスが見えるかもしれない。金星と見間違えそう。 B、 私ダメね。クリスタルパレスの話じゃないことは明らかだな。変な話だけど、やっと分かった気がするの。ここに居場所はないんだって。その他大勢の一人でいること、匿名でいることは安全だと思ってた。だがそれは幻想だった。街を見ると思うの。私は迷子だって。確かにそう感じる時もある。でも大抵は孤独だって。俺がいるじゃないか。ええ、もう少しの間はね。前はよく自分の人生をいろんなステージに区切って考えてた。最初はメガビルディングのボロ部屋、次にグループホーム暮らし、それからモックス。毎回居場所を見つけたって思った。そして毎回あっけなく裏切られる。今回はそうならない。なるに決まってる。B も分かってるでしょ。聞いて B、
私はここを出たい。ナイトシティを離れてもっといい生き方を見つけたいの。分かってくれる？行かないでくれ。俺にはあんたが必要なんだ。B、あなたは自分の居場所を見つけたでしょ。ここはもうあなたの街よ。すっかりアフターライフのクイーン、生ける伝説じゃない。私にも本当の自分を見つけさせて、真実を。そのなんていうか、クソ、どうやって伝えればいいのかわからない。ありがとうジュディ、話してくれて、これまで付き合ってくれて。あなたが何をするのかわからないけど、手伝えることはある？いや、俺一人でやらないと。じゃあ引き受けるのね、その仕事。うまくいけばどこにいようときっと俺の名が耳に入る。それも鬱陶しいくらいにな。エッジを生きる V からの頼りってわけね。いいじゃない、楽しみにしてる。そろそろ行かないと。分かってる。気をつけてね、ビー。無事に戻ってきてよ。ジュディもな。デラマンをご利用いただきありがとうございます。本日はどちらへ？アフターライフへ向かってくれ。ただしに向かいます。制限航路に沿って航行いたします。渋滞情報はありません。分かった。恐れ入りますが少々お疲れのようですね。昨晩は眠れましたか？このところ大変でな。それはお気の毒です。デラマンネットワークではそんなお客様の体調改善に最適なサービスを数多く取り揃えさせていただいております。また先頃サービス向上のためトラウマチームとの業務提携も開始いたしました。期間限定のセーフトラベルパッケージをお選びいただければ様々な医療サービスをお気軽にご利用いただけます。せっかくだが安全な旅は俺には似合わない。我が社のモットーは安全で快適なドライブをお約束すること。 B 様の資産状況を鑑みればご加入いただいて損はないかと。大丈夫だ、出る。承知しました。荒坂は今どうなってる？街の状況は？よくぞ聞いてくださいました。事態は悪化するばかりで荒坂社は揺らいでおります。複数のメディアが糾弾し同社のイメージは大打撃。経済的および政治的失脚も免れないでしょう。荒坂の大ヒット事業となるはずだった魂の救済は絶望的となりました。リソースが全て失われてしまったのですから。金持ちに不死を約束して売り込んでおいて記憶痕跡と知識を集めてたんだからな。さらなる支配と権力のために。まさしく、いずれにせよ荒坂が体制を立て直すにはしばらくかかるでしょう。 B 様やアフターライフは安全かと。今のところは。いいから急いでアフターライフに向かってくれ。かしこまりました。最適な航路を設定、すぐに到着いたします。その間どうぞ素晴らしいナイトシティの眺めをご堪能ください。ああ、ありがとう。お客様の言葉をお借りすればこの街は息を呑む美しさ。全くだ。夢のようなは
ありがとうございました。確かに。どうぞ良い一日を。明るい未来が約束された希望の街。そうだね。ねえ君、そう、そこの君だ。理想の暮らしを楽しんでるかい。基地と現実はしけたソイチップスに臭い水道水、寝室の窓の外では今日も殺人事件ってとこだろう。だけどもしその暮らしを全部変えられるとしたら、今の暮らしを地球に残してこの世に残された最後のフロンティアへと旅立ってみたくはないかい。7299番にキーワードスペースを送信すると、抽選でクリスタルパレスの1週間手厚く発見をプレゼント。ボス、準備はできてるから。完璧だ。いつもの席を確保してある。誰かと思えば。ローグ、調子はどうだ。何も問題ないか。アフターライフのトップは今やあんただろ。問題があればあんたの責任だ。まあ依頼主の話を聞けばわかるか。だろうね。私だって興味がある。でもあの男のとこに行く前にちょっと顔を貸してもらってもいいか。何か飲む？いや、遠慮しとく。ええ、まあいいだろう。これから大事なミーティングだ。今は地に足をつけときたい。私はね、でかい仕事の前はテキーラのショットを飲むんだ。ジョニーのお気に入りのやつをね。あんたも知ってるだろ。勝負パンツを履くようなものか。原担ぎは必要ないさ。原担ぎなんかじゃない、思い出すためさ。ジョニーを思い出せば自分が何のためにここにいるのかを忘れないです。どうしてこんなことをしてるのかをね。まあバカにされても私は飲む。あんたへの花向けだ。幸運を祈って、そして必ず帰ってきな。アフターライフはあんたの居場所なんだ。ありがとう、ローグ。B、 ついにこの時が来たな。アフターライフが築く新たな伝説に立ち会えるとは感無量だよ。期待は裏切らない。まあ座ってくれ。状況は？ B、 みこしの剣はなかなか見事だったぞ。荒坂を KO し大金と力を手に入れた。だがそれだけじゃない。荒坂というシステムが麻痺したことでこちらにも有利な状況になった。おかげでできる限りの準備を進めることができたよ。それじゃ作戦決行だな。荒坂から漏れた情報で裏が取れた。カジノは現在新しいセキュリティシステムの試験を行ってる。それと事前の情報通り今日一時的にシステムが停止される。あとはお前の働き次第だ。俺の腕を疑ってるのか。手を引くなんて言い出すなよ。手を引く？もうそんな段階が過ぎた。計画は実行するしかない。いいか B、 こんな大仕事は過去に例を見ない。私の周りの人間なら不可能と言うだろう。リスクが大きすぎるかな。実際燃え盛る太陽に向かって飛ぶようなものだ。だから俺を雇ったんだろう。お前を雇ったのはわずかでも生き残る可能性があるならどんな手も尽くすだろうと踏んだからだ。仮にそれが死を早めることと隣り合わせの賭けになるとしても。明日のこの時間にはカジノの顧客データは全て手に入ってる。そっちの約束も忘れるなよ。私は約束を守る人間だ。健闘を祈るぞ。
シグネチャークローキングを開始。いいな、チャンスは一度きりだ。二度目はない。言われなくても分かってる。一度始めたら後戻りはできない。救出は不可能。向こうに気づかれたら確実に死ぬ。上等だ。だが成功すれば想像もできないような未来が手に入る。手に入れることばかり考えるのはやめた。今の俺に失うものはない。そう深刻になるな。まあここからあとは全てお前次第。最近はめっきり顔を出さなくなったじゃないか。アフターライフの奴らにメジャーリーグ御用達のリパーでも紹介してもらったが、きっとケツからクロームを垂れ流すような奴なんだろうな。それでいいんだよ、B。人生を目いっぱい楽しめ。お前さんには誰よりもその権利がある。だが、今度近くまで来ることがあったら立ち寄ってくれ。たまには思い出話をしようじゃないか。ついでに新しいリパーがヤブじゃないか見てやるよ。じゃあまたな、ビー。もしもし、ビー。最近はみんなあんたの話をしてるよ。すっかり大物になっちゃって。大物になると1ヶ月に一度の電話すらできなくなるの。初心を忘れちゃダメよ。昔を思い出すの。うちにはいつでもおいで。あんたの分のご飯くらいすぐに用意してあげる。自分の家だと思ってくれて構わないんだからね。I love you B。B、最後にお別れを言いたくて。ようやくこの町を出る決心がついた。
この町にいる限り選択肢はたった2つしかない。クズになるか、クズにやられるか。あなたは別の道を見つけられるといいね。本当残念だった。さようなら、リー。もしもし、リー、調子はどう？バッドランズは今日もクーラーボックスが溶けるほどいい天気。日陰でもクソ暑いし、砂嵐も向かってきてる。あんたもいればよかったのにね。冗談はさておき、こっちはうまくやってるよ。仲間は増え続ける一方で仕事は山積み。たまにはゆっくり眠りたいって思うけど、何もかも思い通りにはならないもんね。そうでしょ、ビ。都会に飽きたら連絡して、長いドライブに連れてってあげるからさ。じゃあ元気でね、ビ。レオ、ビ、ソウルだ。風の噂で聞いたぞ。ナイトシティで随分派手にやってるみたいだな。今後どうするつもりか知らないが、何か困ったことがあればいつでも俺たちを頼ってくれ。B、お前はもう家族、アルデカルドスの一員だ。そいつを忘れるな。じゃあ元気でやれよ、 B。 また会おう。おい、フィール、どうだ、聞こえてるか？くそ、僕が出来てるのか。まあいい、出だな。お前いつになったらキャンプに来るんだ？みんな待ってるぞ。バーベキューでもしながら酒を飲もうぜ。ああ、レースすんのもありだな。それかラフェンシブに挨拶しに行くのも悪くねえな。つくづく思うよ、バッドランズにはお前みたいな奴が必要だ。今どこで何をしてるか知らねえが、気が向いたら来いよ。いつでも歓迎する。じゃあ元気でな、ビー。さっき面白いことがあって。おい、また留守電か。お前、人からの電話に出たことないだろ。たデータタームのサポ線の方がつながりやすいぞ。なんだった。ああ、そうそう、アスクラックスのマネージャーが連絡してきて、一緒にツアーしないかって言うんだ。最初は死んでもありえねえと思ってたが、考えてみたら意外と面白いかもな、なんて。だから今揉んでるとこだ。まあ近況はそんなところだ。お前にはどうでもいいか。時間あったら連絡くれよ。じゃあな。第5文書の連中が違法武器店を摘発した。ショットガンにスタンガン、マスタードガスとかいろいろだ。上には全部処分するよう言われたんだが、有効活用できる人間に渡した方が世のためになるんじゃないかと思ってな。お前が俺とランディのためにしてくれたことは忘れない。こういう装備は市民を守ってくれる人間にこそ提供すべきなんだ。礼はいらない。じゃあな。かつての侍は切腹の儀を執り行う前に自省録というものを残した。人生、そして死について最後の思いを込めた句。俺は先人の句をたくさん読んできた。中には美しいものもあったよ。だが俺は侍じゃない。簡単な言葉で別れを告げさせてもらう。地獄に落ちろ、クソ野郎。ビ、ペラレスだ。実はとても重要な話がある。まず誰にも聞かれない場所へ移動してくれ。妻のエリザベス、どうやらあいつも元からグルだったみたいなんだ。ビタミン剤だとか言って私によくわからない薬を飲ませようとしてくる。
研究所で解析してもらった結果、問題ないと言われたが、どうも信用できない。時間があるときに連絡をくれ。それとこのメッセージを削除しろ。いいな。B、さっきあなたのことを思い出してタロットをやってみたの。あなた自身を前にしないときちんと占えないのは分かってる。でも随分会えてないし、私もいろいろあったから。で、何を引いたと思う？力、皇帝、世界よ。 B、世界中があなたを知ることになる。まずはナイトシティのトップに立って。